こんにちは、工具屋てっちゃんです。今日の工具屋てっちゃんがおすすめしますはこちら。KTC さんのですね、プロフィットツールのメガネです。はい。プロフィットツールと言いますと、KTC さんの中でも汎用の工具のラインとは違いまして、限られた作業スペースで、確実な作業を求められるプロのメカニックさん向けに作られたラインなんですね。はい。こちらのプロフィットツールのオフセットメガネのですね、ポイント3つに分けて紹介していきたいと思います。まず1つ目ですね。これね、両方17なんです。ね。両方ね、同じサイズで、オフセットがですね、違うんです。こっちと、こっちと。ね。はい。普通の KTC さんのメガネ。ここが45度で、ここはここから6度なんですね。ですけど、プロフィットツールの場合、ここは45度なんですけど、ここはですね、ここから15度オフセットします。はい。ですから、こっちの KTC さんよりもですね、はい。ここのスペースがこう、広く取れるということで、障害物をですね、こう、避けてこう回すことができると。こちらよりも、障害物があった時にね、避けて使えるという、こちらがそういうオフセットになっています。逆にですね、今度こっち側。はい。今度ね、こっち側はですね、はい。15度のオフセットになっています。で、ここがね、ちょっとこう長いですよね。ですから、こう、狭いところ、ね、こういうところをこう回しやすいようにということで、いろんな角度、ね、先ほど申し上げました、限られたスペースで作業をしやすいように、角度がですね、こう2パターンのメガネになっているということですね。ポイント1つ目、独自のオフセットということです。それとポイント2つ目ですね。実はね、これ、ここ、薄いんです。はい。これね、ノギスで測りますとね、ここがね、17ですと24ミリ。こちらはですね、25.5 と。17で 1.5 ミリ外径が違います。そして、ね、ここの厚みも違います。はい。何度も言います。限られた狭いスペースで作業したいプロのメカニックさん向けに、ここが薄く、ここも薄くなっているということで、薄いというのがですね、2つ目のポイントになっています。そして3つ目ですね。はい。はい。見てお分かりのようにピカピカです。ピカピカです。ね。はい。ネプロスではないですけど、ピカピカということで、3つ目のポイントはピカピカということですね。はい。そんなですね、プロフィットツールのオフセットメガネのサイズですけども、8、10、12、13、14、15、17、19と、そんな8サイズのラインナップになっております。こちらの商品、ファクトリーギア各店と通信販売で購入できますのでね、今までのメガネとちょっと違うメガネ、もっと薄いメガネが欲しいなとか、そういうふうに思われた方、こちらのプロフィットツール使ってみてはいかがでしょうか。ということで、今日の工具屋てっちゃんがおすすめしますは、KTC さんのプロフィットツールのメガネでした。